宮間莉央と響のオールナイトポンポン。はい、はい、ここからは YouTube をご覧の皆様、おはようございます、こんにちは、こんばんは、おいでませ、おいでませ、ようこそ。はい、ここからはですね、はい、Twitter の方で申し上げた通り、はいはい、うちの響さんが私が憤っているとのことで、プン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 らしいので、なんなんだこの世の中はなっております。私、世の中、はい、世の中に対してもう反抗期今ちょっと待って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 、遅い遅い超遅いって超遅い違うんすよ。何ですか。私、はい、こう日頃恵まれておりまして、はあ、いろんな人に夢を応援していただける、うん、頑張れって言っていただけるんですね、うん、で、リアクトとかの団体のメンバーにも、うん、たくさんこう切磋琢磨して、はい、頑張ってるわけじゃないですか、うん、甘ったれてましたね私もうね、そうなんですか。はい、そんなんが当たり前だと思うなってこう突きつけられましたね自分に憤ってんの。いや世界に世界に世界に憤っておる、あの日本に憤っております。ワールドワイドに憤ってんのかと思って日本でした。そうなんですよ。シャラップダメってなっちゃう。なんでかって言うとですね、あの私、うん、昨年度は、はい、東京に行ったり、はい、こっちでやってたり、はいはいはい、こう、はい、行ったり来たりしながらこう、うん、やりたいこと全部やるぞってやってたんですけど、うん、ちょ東京は、うん、思ってたのと違ったっていうか、あの一回行ってみたものの違った。行ったからね、分かった、行ったから分かった、オッケーオッケー、そういう感じねって思ってじゃ楽しかったんですよ、うん、楽しかったんだけど私、うん、2つも無理だってなったんですね、うん、あの一級入魂って思ってあの名古屋って帰ってきたわけ、うん、帰ってきたっていうかもうここじゃと思って、うん、行ってはいないもん、はい、行ってはいないから東京には、うん、夜行パスしんどいなの気持ちもちょっとあったんですけどそんなこんなで東京を行かなくなったよっていうのを、うん、なんか伝えなきゃいけない人とかバイト先とか、はいろいろ、はい、親とか、うん、友達とかにこう、うん、なんだかんだでこう伝える機会があったんですね、ほうほうほう、この半年で。そしたらですね、大半の人は、まあ、名古屋でも頑張ろうみたいな感じで言ってくれるんですけど、うん、もう半分の人は、え？ってことは夢諦めたの？って言ってくるんですよ夢ポカチンガーって夢諦めたんすか私。知らないよ何も諦めてないんすけどなんすかこれ。どうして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 そんなことになるの。なんか向こうはね、うん、東京に行かないってことは あ、お前もう辞めたんだって思うらしいんですよ。なるほどね。なんか逆に慈悲の目で見てくるっていうか、うん、まあ お前も頑張ったよみたいな感じで言われるんですけど、え、終わってない終わってないこっからこっからみたいな。ひびきちゃんとしてはこうこれからやるぞーの気持ちで、そうそうそう、名古屋一点集中ってしたのに、そうそうそう、あ、お疲れみたいな。そうそうそうなんですよ。ちょっと腰を据えてる場合じゃないんですよ。立ち上がるなラジオなんだ、立ち上がるなプンプンプンです。なんすかプンプン、もうなんすか、もう世の中はねダメですね、こんなんじゃこんなんじゃダメですよ、日本はこんなんじゃダメだそうですよ、日本は。そうなんですよ、わかりますかリスナーの皆さん名古屋終わってないですよ。そうですよ、はい、いや名古屋ってなんだろうね、なんかこうお疲れって言われるよね言われる、え、違う違う違う、名古屋から行こうぜっていう感じ。あ、どうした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 、何みんな疲れちゃってんのこれから行くよ私たち私たちだけ盛り上がってるさお、なんかお疲れみたいな感じでちょ、うえーそうそうそう、おかしいんすよ、なんかズレを感じます世間との 熱量のズレを、はい、まあやばいね、そういう道もあるよねみたいなまあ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 みたいな、ちょっとムカチンって来ちゃうわけですよどうしよう、一般社会に溶け込めないよ、うちら。あ、無理です、歯車にはなれないんですよ。困ったな、社会の歯車難しい無理無理、いや社会の歯車って難しいよ。そうなんです、すごいあの複雑な形してるよえ、だって火曜日にリオさんも歯車慣れないって言いながら学校行ってましたもん。あれ、そんなこと言ったっけ。はい、登校してる時に聞いてました、うん、あれ私無理だって難しいってじゃあだって
火曜日はあれですよ、名言に教えに行ってるわけですよ、はい、毎週火曜日、うん、毎週火曜日だけよ私は、はいはい、でも学校の常勤の先生はよ、はいはい、毎週、はい、毎日行ったりしてるわけじゃない、はい、ですね、信じられねえいや尊敬の気持ちを込めての信じられねえですよ、すげえってことです、すげえって、ああ私は無理だーって手島さんどうなるんすかそれ、すごいんすよこの人びっくり、私名芸に火曜日、はい、バーンって集中していってるだけだけど、はい、あの人はですね、はい、他の学校にも行ってるから、そうなんですね、なんかほとんど毎日行ってんじゃねえか学校にっていう学生かなって、大学2年生くらいのカリキュラム組まれてますよねすごいな、なんか最近はその他にもなんかプラスで振り付けでうんちゃらくんちゃらとか言ってプラスで行ってるから、あもう学生だね皆勤賞毎日行ってるやばいよ、完全に卒業できます、完璧完璧、はい、私卒業できねえな、できないっすね、火曜日だけなんでそうなんだ、火曜日だけなんで、非常勤講師でもこんななのに、はい、常勤すごいよって思います本当に、世の中のあの先生方頭が下がります、頭が上がりません、どっちも同じですね、あそうか頭が上がりませんよつまり歯車になれないんですよ、すごい、はい、でも私一つだけどうしても納得いかないことがあって、何ですか、何回か名言にこう、はい、言ってるじゃないですか、うんうん、何回か言ってるけど、はいはい、何回か警備のおじさんに学生と間違えられてそれはじゃあ本当になんかマジで学生だと思われて怒られた時あるんだけど私、怒られたんですか、なんか来賓の車の方に、はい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 、何だったっけな、響ちゃんたちの卒校の時かな、はいはい、に手伝いに来てくれてる、そうリアクトメンバーが、はい、来賓の駐車場に止めていいですよって、はいはい、他の先生に言われたから、はいはいはい、そこに止めて私がこっちだよって言って、ね、来賓だしそうそうやって、うん、荷物を持って、はい、で荷物持ってガタゴソやって車でやってたらガタゴソやってたら、はい、ちょっと学生ここ使っちゃダメだからって言われてガチトーンで怒られて先生です私多分その後遭遇しに行きましたお迎えに行って先生です学生じゃないですいやでもねそれは仕方ないですよ、ちょっとすごく心外だったねおじちゃんが、うん、あーそうかって言われて仕方ないじゃないですか若いんだもん見た目が違うよ、その時もさマスクしてたしてですね、してたから余計かな、はい、でもごめんねこんな格好してでもちょっと聞きたい、どういう人が先生っぽいのか、え先生っぽいのはですね、そうだからなんかそのかしこまった服とかそういう風にしてたら先生っぽくなるのかなって思って、はいはい、この人は絶対先生だろうっていう人を見てみたんだけど、はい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 、ちょっと分かんないんだよね、うち勉強熱心なのに分かんないんだけど、男の人はあのスーツ着てて、はい、女の人は、はい、なんだろう、あの高校とかにもいたなそういう先生みたいな格好をしてるんだけど、私の引き出しにはない、私まず一つ言えることがあります。何ですか。先生は、はい、赤いカラコンつけてこない違うあの時はあのちょっと疲れちゃって前日疲れちゃって、はい、パターンって寝ちゃったんだよしかも事務所でパターンって寝ていつものパターンだとバッて起きたら、はい、かあの常に使ってるカラコンがカピカピに乾いて外に出てた、あ外に出た危ない非常にでやっべ何もねえって思って、はい、過去に使った赤いカラコンをピャッて入れて行ったすごい、だってあの出席あの名簿、うん、書きに来た生徒が、うん、先生かっこいいって話止まっちゃってましたもんなんかね言いに来たのに、はい、先生あかっこいい、そう何の話だったってそりゃそうなる、ね、先生普通の先生はそうならないです。そうか、はい、困ったな困んないでいや違うよ、憤ってる話でしょ。憤ってますよ。どうしますか。じゃあどうしてますか。逆に先輩はどうしてますか。はい、あと無視してますあもうそんなものはいちいち気にしないと、うん、なんかあお疲れっつお疲れっつってこの人はお疲れなのかなって思って、あそっかそっか、うん、お疲れって言われていちいちこう胸ぐらつかみに行かなくていいってことですね、うん、あそっか疲れちゃう
胸ぐらつかむ手が疲れちゃう。あ、確かに確かに。ちょっとアクションする。それはもう殴ってんじゃないですか。胸ぐらつかむ、つかむくらいだったら、はい、あのアクションする。あー、こっちでイエイ、イエイなんだ。行き通りじゃない、もうもう楽しいに変換されるんだ。そう、イエイ。いやでもさ、だってお疲れって言ってた、そのあ頑張ったよって、はいはい、哀れみの目とかこの、はいはいはい、慈悲の目をくれた方々の前でさ、はいはい、そのなんだすごい、そうなんか大きなものとしてバーンって自分が出たら、うんうんうん、すごいじゃん。すごいっす。なんか前にこう手嶋さんが、はい、あのバンってやって、はい、バンってやって手のひらが返ったりしたりするのもこうね、そういうことか、お、こう、こういうことみたいな。なるほど、見たことあるから、それをなんか目指したい。確かに。そこだな。そこまではちょっと私まだ我慢をしているべきってことですね。こう、うるせーって言ってあれ我慢、無視は、いや我慢したらその精神衛生上悪いって感じるんだったら、はい、なんか言われたらうるせーって、うるせーてめー今に見とけーあー、OK です。そうしよう。今でかくなるからな、でかくなるからな、覚えとけよ響きの名前を。お前な、私の先輩には宮間リオさんがいるんだぞ。やめて、やけどするわ。伊藤天馬さんがいるんだぞ。喧嘩に、違う、手嶋さん、手嶋さんがいるんだぞ。それはビビりますね、みんな。やばい。やばる。あー、やべえわってな。急にちびっちゃうかもしれない。あ、ディアクトだったわ。やだ、そんな悪名高いみたいな。違うのよ、リアクター悪名高いんじゃないの、なんか、はい、やるぞーってなったらドーンってなるから。確かになってる、うん、なんだろうね、あの勢 いあれはもう必死です。でも疲れてる時は全員ゼロだけどね。ちょっとすごかったもんね、この間。やばかったですね。日曜日にバーンって本番終わったら、はい、そっからなんか音信不通みたいな。月曜日よく集まりましたね。黙秘。死にましたけどね、私は。ちゃんとみんななんかお墓に入って、はい、火曜日まで引きずってました。そうなんだよ、はい、火曜日にさ、手嶋さんとパンパーン撮ってたら、はい、そうだそうだそうだ、手嶋さんの口が回んなくて、めったに見ない。光景。私の口も回らないけど、はい、手嶋さんがもう口も回らないわ。あの、何か話したいことはこう頭に思いついてるんだけど、それがこう、うん、口が追いついてから、感情が追いついてからみたいな。ブチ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 、うんって。めったに見ないですね、 そんな状況。ちょっと楽しかった。本人聞いてるんですから、今聞いてるんですから。大丈夫。何を根拠に言ってるんですか。そういうところを見習っていきたいと思います。だからメンタルは大事だ、はい、メンタルは大事だ。あ、でメンタルお化けがいるじゃない、うちには。あ、そうだから、心に心臓にあの煙くじゃらにして、天馬さーん。天馬さんを見習おう。あの人の心臓は毛ボーボーだから。本当にそう思います。あれを見習っていこう。はい、うん、そうします、うん、だから、それでいこう。何を言われても天馬さんの心になる。天馬さん召喚。していきます。バカになりそうだからやめた。天馬さん召喚。します。バカになりそうだよ、大丈夫そう、それ大丈夫。大丈夫、こうやって脇にこう手を挟んで天馬さんの気持ちになっていくから大丈夫です。なんであの人脇に手挟むんだろうね。と落ち着こうと思ったら天馬さんこうやってクッてやる。気がついたら脇に手挟んで腕組んでるみたいなポーズになると。みんな覚えた、今日のリスナーは。そう、いやー、だから憤りを感じたらね、はい、いろんなこう先輩方のことを思い出して、思い出して我慢できねえって思ったらうるせえっつって、はい、こうなんか、うん、無視って思うときは無視して、無視の方向で頑張ってみて、うん、心に天馬さんを宿して、うん、うるせえってなったら、うん、グーンってなってきます。今ね、ラジオなのよ、私は見てこうなってきました。すごい分かったけど、全然リスナーさんには伝わらないけど大丈夫そう。多分声できっと分かってくれる、伝わってくれる。やるんで、やってやるんで、やってやる。やってやります。じゃあやってやろう、リアクトとしてやってやります。何かあったら私リアクトなんで。盾にさせていただきます。やばい、責任転嫁、怖い怖い怖い。この怖い怖いよ、やばいよ。手嶋さんのこう、手嶋さんからこういろいろ、手嶋さんをっつって。
はい、ミヤマチルドレンとしてやるんでよろしくお願いします。褒めてほしい気持ち。あー、憤ったそんなね、はい、憤ったひびきちゃんを優しく、はい、応援してあげてください。なんで笑ってるんですか。お願いします、応援よろしくお願いします。本当にじゃあこの辺で大丈夫ですか。大丈夫です。あの、言い残すことはないですか。すっきりしました。はーい、はい、では皆さんまた明日また明日。